皆さんこんにちは、ゼロです。今日はガンダム UC エンゲージをやっていきたいと思います。今日はですね、何をやるかというと、ちょっとねこのゲームで写真を撮れるということが分かりました。なのでちょっとね、どういった写真を撮れるかというのを実際にやっていこうかなと思います。それでは、クエストをまずやりたいんですけど、ちょっと AP の方があまりないので、ちょっと今回はレイドバトルに参加しつつやろうかなと思います。はい、じゃあとりあえず適当にレイドバトルに入りまして、はい、参加します。実際クエストは何でもいいんですけど、それで、とりあえずまずクエストを始めます。積年の恨みを晴らす。はい、このレイドバトルめちゃくちゃいいですよね。すごいコインも手に入りますし、でこの時にこの右上の設定のところですね、押します。で押したらここ下行くとスクリーンショットっていうのがあります。でここで撮影するっていうボタンを押すと、ほら見てください、これ自由にこうやって動かせるんですよね。すごいね。はい、で自分の動かせれる限界はありますけど、でこの左で近づけたり離したりできます。なんで自分のいいなっていうショットをこういう風に選んで、はい、あなたの最高のショットを撮ってみてはいかがでしょう。ちょっと待ってください。よいしょ。こうですね。こうですねっていう感じ。で、こういう感じですね。うん。いい。で、このカメラのアイコンをタッチすると。はい、撮りました。で、また、一度閉じて、で、なんかね、これで動いてるので、この動いてる最高のタイミングで、ペッて終わった。終わったー。ちょっと。まあ、やっぱタイミングは命なんで、いいタイミングでストップをかけて、で、それで撮るというところですね。撮影するというところです。むずいな、これ結構。さあ、もう一回行ってみましょう。ちょ、レイドで申し訳ないんですけど、はい、これ結構意外にね、なかなかバトル中に設定ボタンを押して一番下まで回すっていうのはね、スクリーンショットってところ気づきにくいところなのかなと思いますけど、もしね知らなかった方はね、ぜひねちょっとね撮影を、自分の最高のショットをぜひこれで撮っていただければと思います。ね、ちょっと EX が溜まった頃がいいな。今タイミングよくできるか、使った？ダメだな。あ、これはどう？はい、めっちゃ撃ってるやん、ビーム。この時にもビームはビーって動いてますもんね。お、あらら、おいおいおい、戦闘終わったやん。ちょっと。わけわからんことになってる。よいしょ。難しいな、これ。これ、弾当たる瞬間じゃないですか。撃った後。フルアーマーガンダムと、この普通ショットで。よいしょ。ちょっと待った、なんか右バグってるね、画面。おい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 、これで、あ、わかった。
ここのカッコがあるじゃないですか、左下に。これを変えると目標変えれますね、これほら。だからニューガンダムにしたければ、このニューガンダムを押してもらって、でやればニューガンダムを的にできると。お、いいね。いいじゃん。よしよし。あんまカメラセンスないからな、俺。よいしょ。ポチッと。はい。サザビーは。サザビーいないやん。これはシャーザクね。はい。というような感じで、自分でね、好きな画像をね、撮影できるという機能があります。で、これをすることで、まあ、スクリーンショット撮ったものは、携帯自身のね、写真のところに保存されますので、まあ、サムネイルであったり、まあ、画像、こんなの撮れたよっていうのでね、友達に見せたりできるのではないかと思います。まあ、こういった機能面白いですよね。うん。なので、ぜひぜひおすすめかなと思います。できれば自分のクエストの方がいいな。クエスト、ストーリーモード。何でもいいや。ちょっとサザビー出動させますね、うちの。はい。敵すぐ死んじゃったら終わっちゃうからね。はい。これ以上抵抗するのなら、さあスタート。やばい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 、早い早い早い。早い撮影で、サザビーを押して、お、いいね、飛んでるだけだけど、この砂ぼこりもいいね、いい雰囲気。正面っていうよりもちょっと斜めの方がかっこいいや。こんな感じどうすか。うん、できれば宇宙が良かったな。まあ、でもいいか。はい。これで撮影と。ポチッと。はい。撮れました。はい。っていう感じで撮影ができますので、まあね、ちょっと時間潰しというか、まあ、たまにこういったね、撮影しながら楽しむっていうのもありかもわからないですね。うん。貴様のようなものがいるから、戦いは終わらないんだ！はい、クリアです。というわけで今回撮れた写真はまあこんな感じです。はい。うん、なかなか下手くそですねというわけで、まあこのガンダム UC エンゲージには、まあ、こういった機能もあるよということでちょっと紹介させていただきました。またね、もしよかったらね、こういった使い方もありますので、ぜひ皆さんも、撮影をしてみてはいかがでしょうか。それではまた、見てください。ゼロでした。バイバーイ。